今回はカービィってなんで大人にも人気なんだろうと考えるみんなの反応集をご紹介します。それではどうぞ。子供に人気なのはわかるけど、大人にここまで人気になるとは思ってなかったんじゃない。ハルケンも可愛いわ。正義、子供の頃好きだった人たちでは、これやな。カービィやってた子供世代が大人になったから。カービィカフェもすごい人気だよね。名古屋で期間限定でやってた時に行ったけど、またやってくれないかな。大人だって可愛いものは好きだし、子供に人気だとグッズとか買うのに親を巻き込むから、親にも存在が知られて大人にも認知になる。子供より疲れを知る大人にとって、この視覚的可愛さと柔らかさは犯罪的だと思う。単純にゲームとして面白いし、割とクリアするだけなら簡単だからとっつきやすいのよね。やり込もうとすると難しいし、いろんな人がとっつきやすいゲームだよね。ミニゲームも豊富だし、タイムアタックなどやり込み要素もあるしでいいよな。ちな自分はドロッチェ団のケーキのやつが一番好き。カービィが好きな子供だったけど、成人してからますますカービィが好きになった。カービィというより星のカービィという作品そのものに対してだが、タランザやハルトマン親子にエフィリンと、設定が子供向けゲームとは思えないところあるのよな。そういう子供はあまり注目しない部分が大人に刺さるのかもしれんね。その辺は熊崎カービィになってからだけど、昔からカービィってホビーアニメぐらいのちょっと中二チックなかっこよさがあると思うんだよな。夢の泉の悪者と見せかけて、実は黒幕を封印してたデデデ、スパデラの前編通してシリアスだったメタ客、数字のダークマターの一族やグーイの設定、ゼロたちのデザイン、鏡のディメンションミラーとかいう実質ドッペルゲンガー製造機、昔の作品だとここら辺とか割と子供心に刺さった記憶がある。最近カービィに限らず、コンテンツに対する年齢の区分がなくなったように感じる。ジーカは鬼滅しかり。ゲームはやらない一般層にもデザインとしてマンヒトを消するからでしょ。子供が身につけてても大人がつけてても違和感ないわ。かわいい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 、なんでなんでって思うの。こんなにかわいいんじゃん、人気に決まってる。任天堂作品は全年齢向けだからな。別に子供じゃなくてもイカやマリオはやるし、きっとカービィもそうなんだろう。マスコットってアンパンマンくらい子供向け特化なデザインじゃない限り、大体大人にも人気じゃね。可愛い全振り路線だけじゃなくて、おしゃれ路線のグッズあると大人でもとっつきやすくなる。カービィとかその最たるものでは、そこら辺はチーカワと似たようなものがあるな。チーカワとの大きな違いは、主人公の状況だけはまあ安心して見ていられるってところかな。可愛いんだけど媚びを感じて胸焼けしないっていう絶妙なラインの可愛さ。アニカビの影響でそっち側に需要あるのも大きいと思う。さあ、くらいが時期で監修してたそうなのも笑う。セールスの仕方が子供向けっていうか親子向けだよね。チーカワと似たようなもんだろ。個人的にチーカワは逆に大人のマスコット需要を見越してお出ししたら子供にも受けたみたいな感じがする。今思えばナロー系の先駆けよね、カービィって。何のどの要素が？チート能力持ち、下手な悪役よりひどい下道行為を行う霊戦脳、気に入らない奴や邪魔する奴は愚か味方であっても躊躇なくぶっ飛ばす倫理観のなさ、なんかやっちゃいましたの感覚で問題解決、誰にでも書けそうなキャラでさ。過剰書きマジックもあると思うが、なるほど。洗脳してるのは最近の作品なので先駆けと言われると違うし、カービィの好みでぶっ飛ばしたことはないし、解決してもケロッとしてるのは悩みのないやつだからだぞ。好みというと違うけど、明らか悪くないのにぶっ飛ばすこと自体はあるからな。デデデとか夢の泉の冤罪とドロッチェ団の濡れ衣でどっちもカービィの早とちりが原因で殴られてる。あと洗脳は桜井 D 作品にないだけで、同時期の数字は全部デデデが洗脳された。デデデだよ。え、あ、味方側の洗脳のことかこれ。確かにスターラは最近の作品だな。ヘルパーシステムの元になってるスパデラだと食って消化して味方として再構築してるから、下手な敵よりヤバいことしてるのに変わりはないが、カービィを可愛いしか言わない奴はカービィしたことない。にわかが襲う。カービィの真の見どころはか弱そうな見た目に反して強大な敵を倒すかっこよさだし、
春風と共にやってきたは若き旅人でみんなのヒーローって歌い文句も一昔と比べれば定着したよなぁと、めっちゃ可愛いことには一切異論ないけど、そういう要素も無視されたくないから公式がこの部分を定期的にプッシュしてくれてて嬉しい。面白いゲームを考えて、それにふさわしい主人公を闘技の GB で表現できるシンプルなデザインにしたらめちゃくちゃ人気になった感じだもんな。今でもカービィのメインはゲームだし、キャラクターを売ってくタイプの IP とは毛色が違うから珍しいとは思う。子供の頃から横スクロールはカービィ派だったから横スクロールマリオの魅力は分かってなかったな。3D の方は遊んでいたけど。ぶっちゃけカービィのむちゃくちゃ行動が許されるのって見た目の可愛さと何も縛られていない自由な立場なのと、そもそも人間じゃない故に人間的常識を持ち合わせていないのがでかいのであって、これを人間のなろう系主人公で同じことしたらそれ反感買うわ。そもそもカービィが大人にも人気というエビデンスは？ここで言う大人の定義は何歳から何歳？子供はこういうアンケート参加しづらいから判断難しいよな。肌感覚だと最近マックのカービィコラボが半日で完売したやつとかだな。いくら話題性があったとはいえ購買能力の低い子供人気だけならああはならないから。それはそれとして大人の定義は純粋に成人年齢の18か20のどっちか超えたらでいいんじゃないかなと思うから、その画像でも信頼性若干低いがエビデンスにはなりそう。今の子供にも人気ある？長期シリーズだからそっちも気になる。ポータル覗いてみたら子供用パジャマ売ってたし、コミカライズもコロコロとカチャオとかの児童誌で何シリーズか連載してたはずだから、少なくとも人気が全然ないってことはないと思う。丸っこくて可愛いから好きだき枕にしたい。ある意味ワンピースみたいな作風というか、裏設定や背景はめちゃくちゃ重いけど主人公がカラッとしてて悪党を痛快にぶっ飛ばしてくれるから安心して見ていられるってのもある。大筋は完全懲悪の王道アクションだし、可愛いもの好きは子供だけのものじゃないぜ。どっかでカービィカフェの客は結構な割合がカービィのゲームプレイしたことないって言ってたし、ゲームに触れない層はカフェやグッズでカバーできて、逆にグッズとか普段買わない人でもゲームは買ってプレイするからキャラクターコンテンツとしては割と隙がない印象。なんならアニメでさらに別の層も獲得してる。カービィカフェ行ってきた。子供からソロ男性から派手神グループまでいろんな客層でカービィバースデーケーキ食べてたよ。独断と偏見だけどグッズの流れもあってカービィの可愛さ愛らしさ全振り二次創作増えたなって。まさにカービィちゃんみたいな。目をうるうるさせて食べ物欲しがってるとか、お帰りと抱きついてくるカービィちゃんとか。昔はアニメカービィの赤ちゃん前提の二次創作くらいで、ゲーム勢の二次創作が多かったからかっこよかったりかっこかわいかったカービィが多かった気がする。